イボウミニナは、九空目ウミニナカに分類される巻き貝の一種。インド太平洋の熱帯、温帯海域に広く分布する、統計巻貝で、内湾のサデイヒガタに生息する。地方名は、他のウミニナ類との根性で放射ジ,ジョウミナ、茹でた貝を五円効果などの穴開き効果で拡張を織り、柿から口を吸って何体部を食べる食習慣から、五円ミナなどがある。 生害は体か 40mm、角形 15mm ほどで、拡張が細長く尖った頭型をしている。殻の表面は太い縦あばらが広い間隔をとって刻まれ、ごつごつした質感である。和名のイボは各表の深い彫刻に由来する。殻の色は褐色黒褐色で、縫合に沿って白い帯模様が入る個体も多い。 唐口は四方に角張っていて、ひし形に例えられる。上部の滑走流は小さい。唐口の外側は上部に湾入、下部に突出があって、形の線を描く。同族の海にナや細海にナに似ているが、唐口がひし形で、外側が大きく湾曲すること、大型で、細長いこと、各表の彫刻が比較的深いことなどで区別できる。 各郊外側が弱く湾曲する海にな、各標の彫刻が深い海になや細海にな、体化が低いイボウミにななどもいるが、空口の形を見ると比較的同定しやすい。インド太平洋の熱帯、温帯域に広く分布する。日本でも北海道南部から南西諸島まで広く分布する。河口や内湾の砂霊干潟に生息し、長艦体下部の砂霊上で、 他の海にな類と共に群れをなす。同族の海にナや細ミニナは岩石上まで進出するが、イボウミニナが岩石上に出ることは、まずない。干潮時に地上を這い、主にデトリタスを設置するが、打ち上げられた海藻や死魚などに群がり直接接触することもある。なお、北米西岸の一部では、 日本由来の舗装ミニナが外来種として繁殖しているが、これらが一時期バトルリアゾナリスとご同定されていたため、イボウミニナが北米に移入されていると誤認されている場合もあるが、実際の移入種は舗装ミニナである。人や地域によっては、他のウミニナ類と共に漁獲され、塩茹でなどで食用にされる。台湾などでは、ウミニナなどと共に、ピリ辛味に調理したものを、 ZH、少種らと称し街中のスタンドなどでも売られる。海にナや装海ニナに比べて分布域は広いが、日本国内の生息地はかなり少ない。環境の変化に弱く、海岸の汚染や埋め立てなどで、生息地、個体数とも減少している。東京湾岸や兵庫県など、すでに絶滅したとされる地域もある。その他の地域でも、 個体群が消滅し、四角しか見つからない日型が多く報告されている。日本の環境省が作成した海類レッドリストでは2007年版で絶滅危惧種類として掲載された。各県が独自に作成したレッドリストでも多くの県で絶滅危惧種として名が上がっている。アール・タッカー・アボットエスピーター・ダンスチョ、ハベタ・ダシゲ、奥谷・隆カ役。 世界海産海類大図鑑平凡社1985年 ISBN 4億5825万 1815X 宮崎県版レッドリストありがとうございます